角度θの斜面滑らかです。その上に A、 その上に C で糸でつながって B がぶら下がっています。で最初 C が上に乗っかった状態だと左へ動いていくような運動をしていく。その時の加速度が8分の G。 括弧1番ではまずこの角度θを求めろって言われてますから、左側の状況を考えていかなあかんねんな。ただまだ C の質量 M が分かんないんですよ。なので加速している前半の状況では求めることはできません。後半は C を取り去った結果、絶妙なバランスを保って等速で運動しています。等速ということはこれ加速度が0なんで力の釣り合いが成り立ちます。静止も等速も加速度が0という意味では一緒なんです。 B の質量は2分の M だから2分のラージ MG。 力は接触しているところにあります。糸と B が接触しているところに糸の張力 T。 糸は質量が無視できますから必ず両端の大きさ等しくなります。なので A を引く力も同じ張力 T。 次 A に働くのは重力ですね。で重力はこれ斜面に対して斜め向いてますから平行方向と垂直方向に分解します。でこれ角度僕シータとんがらせて書いてるでしょ。だからこれ作図が簡単にできますよね。こうやって作図した時にこっち成分とこっち成分に分解できるんだけど、ここの三角形考えて長方形やからここの長さとここの長さ等しいね。とんがってるところこの部分が角度θというのがパッと見て分かりますから、重力ラージ MG の斜面に対して平行成分はここの長さが mg sinθ でこれと等しいってことね。ほんだらこれ等速やから力が釣り合ってます。まず左側の A の力の釣り合い、これは斜面に対して平行方向を立式すると B 向きの力 t0 イコール重力の平行成分 mg sinθ、 これ1式ね。 B の方は上向きの力張力 t0 イコール重力2分のラージ mg で、張力等しいからこれ1式と2式がイコールでつながって、まあ、計算した結果 sinθ が2分の1ですね。 θ は30度ですよと。では次括弧の2番、加速運動しているこの前半の状態での糸の張力はいくらですかという問題です。糸の張力は両端を同じ大きさで引っ張ってます。だから同じ文字 T としよう。力書いていくと重力同じく2分のラージ MG。 A と C をひとまとめとして考えた物体の重力が括弧スモール M たすラージ M の G ですね。これまだ左側さ、いや角度は分かってん、でもまだスモール M の質量分からへんからちょっとこっちじゃ無理そうやね。なのでじゃあちょっとこっちでやろうかなと。 B について運動方程式、加速度の向きを正としよう。まあ、左辺は質量2分のラージ M かける加速度8分の G イコール正の向きはプラス、負の向きはマイナス、これで張力が16分の9 mg と。こっちは一瞬で分かるよね。だからこれは等速だから直感的に上の矢印イコール下の矢印っていうのが OK なんです。がこっちでそれをやったらあかんのよね。それは加速してるからです。運動方程式、こいつを上に加速させてるから2分の mg よりちょっとデカめだよ。括弧3番、今の2つの議論全く関係なく回答できます。等速度運動をしている時の速さを聞かれたけど、等速度運動をしている時の状況を考えるわけではないですよね。前半を考える問題なんですよ。初速0で加速度8分の g で L 進んだ時に速さどうなりますかっていう問題やから、これ T なし公式でいけますよね。あ、もちろん加速度8分の g で速さ v になるまで t 秒間かかりますと。でその t を求めてから s イコールの公式に代入してやってもいいねんけど、それめんどくさいよね。最終的に v になりますから v の2乗引く、はじめ止まってましたイコール 2× 加速度の変位が正の向きに l ですね。これで v イコール2分のルート gl と。で4番、必要な情報全部揃いましたから、いよいよスモール m を求めていく。8分の g で加速しているこの状況で a と c を一体として、つまり及ぼし合ってる力、まあ、この後5番でめっちゃ議論することになるんですけど、一旦はそれらを無視できるように a と c を一体として考えていきましょうと。
この物体に働く力は重力質量が足し算の g ですね。で斜面に対して平行成分、これは質量 m たすラージ m g のサイン30度やね。でもサイン30度っていうのをここに書いてしまうともうごちゃごちゃっとなるよね。なのでもうこれ2分の1にしちゃったらいいと思います。分解してあげて、ここ長さ一緒ね、ここの直角三角形考えて、これ角度30度なわけですから、辺の比が1対2対これルート3で、今求めようとしているのがこれ1なんです。ほんなら値が分かっているこの重力のこれ2分の1倍ですよね。サイン30度と書かずにもこれ2分の1って書いちゃう方が式きれいに書けるかなと僕は思います。はい、ということでこの状況で加速してます。だから運動方程式を斜面に対して平行方向でこちら立式しました。質量は2つ合わせてこれで、加速度が8分の g です。で正の向き左斜め下、重力が今計算した2分の1倍で、引くことの t、 こっち8分の g、 こっちは8分の 4g ですから、打ち消し合って8分の 3g が出てきますよね、はい、だからこう移行した形になってます。でこれが張力 t、先ほど2番で求めた張力を代入しました。ほんなら展開してあげたらスモール m が2分のラージ m と、括弧5番が非常に難しいんですけど、加速度運動をしている前半の時ですね、 c が a に及ぼす鉛直方向の力はいくらか。この問題で問われているのはこの力です。したがってその反作用である c に働く垂直抗力を考えます。文字通り垂直抗力っていうのは面に対して垂直な向きに働きますから、ちょうど上を向いています。その他 C に働く力があと2つあります。まず重力、分解したらこんな感じで、あともう一つ摩擦力なんですよ。結論を言うとね、摩擦力は左向きに働きます。これを F としようか。まずなんで左向きに摩擦力が働く必要があるのかについて話をします。摩擦力以外の力、この力っていずれも上下方向の力ですよね。これ上方向、これ重力下方向だから、左右方向に動かすことができない力なんです。でもこの物体 C は左方向に加速度の成分がありますよね。だって左斜め下8分の G ということは、こっち成分があるから誰かが左に引っ張っとかないとあかんよね。でその誰かを摩擦力が担ってるっていうことなんです。つまり加速度の向きに力があるって考え方で、これって20番の問題でも出てくる考え方でしたよね。物体の上に物体が乗っかっています。一体として一緒に運動するならば加速度は同じ。ってことはこの上の物体に働く摩擦力の向きもこの加速度と同じ左向きですよね。 C は加速度の左成分があるから左向きに摩擦力が働いている。質問が来たんですよ。重力に斜面に対して平行成分あるじゃないですかと、こいつが加速させるんちゃうのって。ああ確かになと思うんですけど、これ結論言うとこれとこれ打ち消し合ってるんですよ、はい、じゃあ普段はこれ普段斜面の上に物体がスポーンと置いてあるやんか、これって誰が左方向に動かしてる。重力じゃないよ。これだって重力って下方向の力やから、この物体を左には動かせてないんですよ。誰が動かしてるかというと、これ垂直抗力なんです。そう、これは斜面に対して垂直の向きがちょっと左向いてるでしょ。だからこの状況だったら垂直抗力が左側に実はこの物体を動かしてるんです。でもこの問題は C と A の境界が水平でしょ。だから垂直抗力が上向いてるから、この物体を左に押すことができてないんです。だから摩擦力が必要っていう理解でどうでしょう。左方向に働く摩擦力もその他の力と同じように斜面に対して平行方向と垂直方向に分解して、それぞれの方向で力の釣り合いなり運動方程式なりを立てていく問題です。重力は2分の mg ですけど、これの平行成分はそれの2分の1倍、垂直成分は2分のルート3倍ですって具体的な数値で書いておきましょう。で垂直抗力も同じように分解しました。で力 F も同じように分解しました。で次 C の斜面に対してまず平行方向の運動方程式を作ります。加速度が8分の G です。
で、こんな感じで力が働いていて、で、まあ、両辺16倍してなんやかんやしてこんな感じの算式が得られると。次、今度は斜面に対して垂直方向、これは力の釣り合いが成り立ちますよね。だってこの物体は斜面に対して平行に動いてるから、言うたら垂直方向動いてないから静止してるのと一緒です。だから力の釣り合いが成り立ちます。上向きの力はこいつとこいつですね。でイコール下向きの力は重力で、これも4倍したら丸4式で、まあ、こうなるとあとちょっと連立うまく、ごめんなさい、ここは各自やってください。これで垂直抗力 N がこうやって出てくるかな。でラージ F もこんな感じで出てきますよと。括弧5番の別解なんですけど、斜面でトントントンみたいな問題をやったね、実は加速度分解することもできますよっていう話ちょっとしたはず。平行方向と垂直方向に加速度を分解する必要があります。で今回も力を分解するからめんどくさいんです。だって斜面に対していずれも違う方向に働いてる、これを斜面に対して平行垂直に分解するから大変だったんだけど、これ全部水平鉛直方向の力なんですよ。だからこれはそのままで済むように、斜面に対してじゃなくて水平方向と鉛直方向に分けて考えるとすっきりするんですよね。その代わり加速度は水平鉛直に対して斜め向いてますから、こんな風に分解して、でそれぞれの方向でどっちも運動方程式になります、ね、だってどっちも加速してますから、水平方向と鉛直方向それぞれ運動方程式を作る。綺麗ですね。力と加速度4つあるんだと、で3つは水平鉛直なんだからこっちに合わせようぜっていう発想の方がいいかなと。で括弧6番、今求めたこの F っていうのが最大静止摩擦力 Rmax よりも小さかったらいいよ。最大静止摩擦力っていうのは静止摩擦係数 μ かける垂直抗力 N ですよね。ってことで μ 大なりイコール N 分の F であればいいよ。ほなこれ計算してあげたら F がこれやね、32分のルート 3mg でかけることの分母の N っていうのはこれを分母分子逆にしてかけてあげたらいいから15分の32で分母に mg が消えまして32も消えますから15分のルート3。